実は無料で動画生成できる Pixverse。さらに進化しています。動画の効果音付けに時間を取られていませんか？そんな方に朗報です。毎日無料で60クレジットがもらえて、クオリティの高い動画生成ができる Pixverseですが、実は動画に効果音まで付けられるんです。もし知らなかったら後から見返せるように保存してください。使い方も簡単で Pixverse の公式サイトにアクセスします。効果音を追加したい動画をアップロードします。効果音のタブをクリックします。プロンプト入力欄に追加したい音のイメージを入力します。あとは生成を押すだけ。たったこれだけで効果音付きの動画が完成。ぜひ活用してみてくださいね。Pixverse の URL が知りたい人は、いいねとコメント欄を確認してください。